た時は目を疑ったが、本当にこんな山奥にありやがるとはな。すごいですね。なんて美しい。でもなぜでしょう。なんだか体がカタカタ震えます。そいつはな、クソ寒いって言うんだ。参ったぜ。寒さはあんま得意じゃねえ。モンタリオの冬山は厳しい。このリッチでは初雪を過ぎたら麓に下るのは難しいだろうな。なんだってこんな場所に。私もよく知らないわ。ただこの山にドラゴンがいるからなんて噂を聞いたことがある。ドラゴン、つまり竜神様のような。竜神様がマグラになって槍に吸収されるのを見たでしょう。ドラゴンは見た目は怪物でも生物とは違う。失われた世界を今に伝える証人。その研究のためにこの場所にしたって話を。まあ全部もう核の話だけど。レラはなぜ聖教に。自分の居場所をめちゃくちゃにされて、普通なら憎んでもおかしくない。そこはきっと私と同じだな。家の呪いとでも言うべきか。実家のシグナスケは聖教の養殖を代々出してるすごい家なのよ。姉さんはそこの長女。聖教を拒絶する生き方なんで。そういう定めを彼女はどう思っていた。誇っていたのか。頼まれれば殺しまで受けてしまうほどに。そんなわけ。聞いてみましょう。これはこんな距離からもマグラの気配。今までにない強い乱れを感じます。いよいよ近づいてきたみたいだな。王立魔法学院跡地、今や佇まいとも呼べぬ残骸を晒すばかりの有様が雪雲の隙間に覗く。山麓に開けた平原に凱旋者は降り立ち、新雪の最初の足跡をうがつ。皆静かに、しかし確かに感じていた。降り立てばきっと聖女レラが待っている。かつての学び屋を背にして。あれが魔法学院跡地か。待っていたわ。要件は言うまでもないな。殿下を救うため、その命。姉さん、せめて教えて。なんで襲撃なんかに手を貸したの。私の信じてた姉さんは嘘だったの。あなたらしい思い上がりだわ、ジュナ。所詮あなたはシグナスの娘じゃない。上流貴族のシグナス家が社会貢献を印象づけるためだけに気まぐれに拾ってきたただのみなしご。そんなあなたが長女の私と通じ合えてた。そう、わかったわ、レラ。そうね、私が間違ってた。このジュアニ・シグナス、一秒だって人生を他人に預けたりしない。私は信じる。私が今信じているあなたをね。姉さんがフォーデンに頼まれたくらいで誰かを暗殺、ありえない。何を言うかと思えば、フォーデンは死んでいて呪いは解けていない。それが全て。違う、隊長さん。何か事情があったんじゃないのか。俺も正直信じがたい。王族殺しなど死を覚悟しての行動だ。12の子供だぞ。命より大事な事情など。命より大事。そうか、ジュナさんか。は？私のため？どういう妄想。姉さん、そんな、私を守るため、そんなことって。そうだとしても、なら
どうして私たちをわざわざ招いたのです？顔石を見るとあなたは今第二位です。大教主の死で散ってしまうと思われた信徒の指示をあなたは引き継いだ。もうルイとの決戦にだけ備えて身を隠していれば、他の誰も私たちだって手が出せなかったはず。なのになぜここへ招いたかですって。あなたたちに問うためよ。大切なことを。ルイを退けた者は王座を得るでしょう。でもあなたたちは残された聖教信徒、ルイの世界では死ぬべき弱い人々を救えるの？朝ゆえに好かれず行き場を失って信仰に至る人たち、それを自由の名のもとに突き放すつもりなら、そんなのはルイと同じよ。王となるなら愚かで好まれざる者たちをも救う力と覚悟がいる。あなたが何者だろうと、それを確かめずに死ぬ気はないわ。この気配、もしかしてそれは。そう、滅亡戦争に使われこの地に封じられていた神器。あなたの島の槍と同じドラゴンを滑る武具。ドラゴンが強大なのは人が根源的に抱く御せぬ自然への恐怖、不安そのものの具現化だからよ。正しき王なら超えてみせなさい。峡谷の竜神ソグネよ、古き世界を終わらせたその力、今こそ我に示せ。弱さや愚かさが悪徳ではない国、それをなす覚悟と力を見せてもらうわ、姉さん。いいぜ、あんたは文字通り命を懸けてんだ。答えるのが仁義ってもんだ。さあ、峡谷のソグネ、滅亡戦争を招いたる五色の竜の一柱、その猛威を再びここに。戦うしかないのね。ならやるしかないわ。かそうじゃ、協力しよう。頼む。これでどうだ。一緒に行こう。行け。全力で行くよ。ソグネ、マスクの力を示せ。ちょっと強すぎるかな。いまいちね。Thank you.
義はここに。使わないと意味ないもん。助かったよ。ありがとうございます。感謝する。絶対もだ。様子を見ながら協力お願いします。しません。これなら。これなら。これなら。体力が少ない。これなら。ユーモの体力が少ないよ。回復してあげて。我が正義にかけて。いや、滑るぞ。ユナの体が凍傷に。今すぐ聞くことのために。攻撃力だいぶ下がってるよ。距離を取る。パラディン攻撃力が下がっちゃってる。やめておこう。これでどうだ。
やらせない。体が重い。体調が当初に攻撃力が下がっちゃってる。これで行くわよ。ありがとう。ジュナ、お宅勝利のために。すぐ決めて危ない。気をつけて。来たね。ドラゴンを甘く見ないとダメ。この技は、これなら合わせてくれ。頼みます。突破する。ヒルケンベルグの攻撃で、どこにいても射抜いてみせる。準備万端だ。任せた。全力で行くよ。弱き者を守る力、見せてみなさい。
やらせない。私はここだ。能力連携しよう。狙ってるからね、隊長。託しました。貫け。弱点に命中。その調子よ隊長。この攻撃は効かないから他の手を使って。私に力を召喚。感謝する。受けてみなさい。受けてみなさい。皆の力を貸してくれ。行きましょう。突破する。思ったよりやるな。落ち着いていこう。準備万端だ。任せた。全力で行くよ。持たない。しっかりしてよ隊長。皆さんの体力が少ない。誰か解放できて。ユウハが倒れてる。助けてあげて。よろしく。隊長、みんな無事か。残りわずか。回復してあげて。我が正義にかけて。その程度か。連携しよう。存分にやれ。これでどうだ。さすが、私なんかより戦い慣れてるわね。なら、その分はこの命で補うまでよ。姉さん、ソグネ、私の全てを持っていきなさい。相手をよく見る。その調子で行って。この備えでこれから挽回します。一緒に行こう。いや、こうじゃないな。
使おう。感謝します。助かった。助かったわ。使わないと意味ないもん。助かったよ。ありがとうございます。感謝する。お勝利のために。先生、出番です。さら、恥ずかしくない戦いをする。この力で そうじゃない。ここに燃えなさい。絶対に熱。皆が見て、皆さんと一緒なら来たれ。やった。死の誓いと合わせてくれ。託しました。剣よ、うなて。落ち着いて。準備万端だ。頼む。いけ。神を目指す。守るための力を。見事ね。滅亡戦争のドラゴンさえも退ける力見せてもらったわ。レラ、殿下のためなすべきことをさせてもらう。すまないわ。依存はないな。私が魔法をかけた信徒たちのことなら心配いらないわ。あれは支配の術じゃない。とっくに正気に戻っている頃よ。その命、もらい受ける。待ってくれ。姉さん、ちゃんと話して。あの日会ったこと全部。12歳だったの。冷静に人なんか殺せるはずない。混乱して無我夢中で呪いをかけて気づいたらこういう術になっていたの。ジュナ、あなたよく夢を語ってくれたわね。この国のすべての人に歌を届ける歌手になりたいって。自分は歌で運命を変えてきた。ニディアの自分にとって歌だけが偽りのないものだって。
シグナスの家に生まれた私にはそんなあなたがとても眩しく見えた。あなたに夢を見たの。やめて今そんな話。私姉さんに何も。あなたは自由の象徴だった。失いたくなかった。だからあの日私は。王子殿下を殺害？そんなこと沖は確かですか？シグナスの一族が長年高官に取り立てられているわけはお前も知っていよう。この類の仕事は一族の皆がしてきたこと。お前の父親もしかりだ。しかし王族を手にかけるなど、そんな大それたこと。王が連れてきた汚らわしい烙印、このままではエルダの血を引くあやつを次の王と仰ぐことになるのだぞ。おまけに近頃別の厄介者まで首をもたげ始めた。ルイとかいう聖教にまるで敬意を持たぬ青二歳が急激に名を上げ、今や将軍に押す声すら出始める始末だ。この上は烙印の子を打ち、その咎をルイに着せることで双方をまとめて退けるほかない。だがルイの仕業に見せかけるには、魔力に長け、かつ少年のルイに背格好の近いものが必要なのだ。賢いお前ならわかるであろう。王の心は弱り、もはや連合王国を束ねる覇気はない。あの様子では遠からず玉座を手放すことになろう。国が乱れかねん今こそ聖教の意向が必要だ。聖教を崇めぬ者など排除しなければ国の形が持たぬ。ですが王子殿下には何の罪も。こんな非道許されるはずが。お前には血のつながらぬ妹がいたな。器量よしでなかなかの美声の持ち主ではないか。ジュナに何を。レライ、お前もいずれは一族を継ぐ定め。身内に余計な矜持など起こしたくはあるまい。それとも今宵の判断の誤りを生涯悔いて生きていくか。シグナスは汚れた名家、両親は権威にへつらい、魔法の腕前でしか人の価値を測ろうとしない。ずっと失望の中で生きてきたわ。そんな中に現れたあなたは私の生きる希望、本当に命よりも大切な存在だった。あなたを守りたかったの。結局こんな守り方しかできなかったけど。なるほど。聖女レラ、あなたに感じていた騎士感、独特なマグラを持つわけがようやくわかりました。あなたは昔の私と同じ死ぬつもりで生きてきた人。あなたたちがルイの設計図を持って現れた時は心臓が止まるほど驚いた。いつか誰かが聞きに来るかもと考えてはいたけど、まさかそれがジュナだなんて。運命がついに報いを運んできたんだと思ったわ。だからあれ以来あなたにずっと注目してた。失われた秘宝アーキタイプを持つ候補の活躍に。あなたなら私が望む力を持った存在になれるかもしれない。それをこの目で見極めたいと思ったから。
どういう意味です？ルイは、あなたが思っている以上に危険だわ。あの男の望みが単に王になることだとは、私にはどうしても思えない。殿下襲撃の後、疑いがかかったルイを調べるために、一度だけ直に手に触れて、マグラの流れを深く読んだことがあるの。忘れもしない。異常なほどの迷いのなさ。魔力が見えたというより、全く揺らぎのない鮮明な絵が頭に流れ込んでくるみたいだったわ。国中にあふれる人間、正気を保てず逃げ惑う人々、あれがおそらくあの男の望む世界。お城や玉座なんて少しも出てこなかった。人間であふれかえる世界、どういうことだ。奴はむしろ人間を討伐して回っているはず。詳しくはわからない。でもルイは10年前から一切変わりなく同じマグラをまとい続けているわ。王になればきっと現実になる。そういうことか。王子を救うために自分がたやすく死ねば、もう誰もルイを止められないかもしれない。だからドラゴンまで呼び出して試したんだな。俺たちが世界を、弱い者たちの国を守れるのかどうか。あなたたちは十分に力を示した。これで願いを託せる。もう思い残すことはなくなったわ、姉さん。じゃあ最後の仕上げに、真実を知るべき人たちに事のすべてを打ち明けるとしましょう。どうするの？アルタベリーに集う大勢の信徒に私の言葉を届けます。そのための下準備を演説した時に済ませました。演説に混ぜていたあの魔法、信徒の意識を自分と同調させるようなことをした本当の理由は、このため？あとはこの神器の力で魔法を少し強めてやれば、アルタベリーまで言葉が届くでしょう。信徒の皆さん、この声が聞こえますか？信徒の皆さん、聞こえますか？なんだ？頭に声が。声？俺には何も聞こえないが。驚かせるようなことをしてごめんなさい。私はレラ・シグナス。魔法で信徒の皆さんの心に直接語りかけています。聖女レラ様か。まさか町中の信徒に聞こえてるのか？たまげた、なんて魔法だ。王子であると名乗った少年の候補、私は彼の真実を確かめるためあえて戦いに臨みました。そして今確信を得ました。信徒の皆さん、彼こそは孫うこと真の王子殿下であらせられます。今こそ皆さんに明かさねばなりません。かつて亡くなったはずの殿下、その襲撃についての真相を。殿下の暗殺を企んだのは噂の通り大教主ポーデンです。聖教の力を高め王の座を奪うための蛮行でした。私がそう言い切れるのは、私こそがその資格、殿下を呪った魔術師だからです。しかし幸い殿下は秘密裏にお城を逃れ、長年の呪いに耐
今もここに存命しておられます。本当に法然様が死亡者だったの？何を信じたらいいの？ああ神よ、信徒たちよ、こんなものまやかしだ、耳を貸すな。くそレラメ、こんなやり方で暴露されては止めようがないではないか。フォーデンはすでに行いの報いを受けました。そして私ももう皆さんの前に現れることはありません。罪の倉庫となり下がり、長年国にあだなした代償として、大人とフォーデンと同じ場所に向かうでしょう。ですが信徒の皆さん、不安に怯える必要はありません。王子殿下とお手合わせしたことで私は確信しました。殿下ならば我ら迷える弱き者たちを力強く認めと守るために、ルイと戦ってくださるでしょう。信徒の皆さんが信じれば、正しき王の下で暮らせる国となるでしょう。そうなるように心から祈っています。ベラ様、あんた最初からクソ、俺ものんきにただの工事人やってられねえな。私が信じた聖教とは何だったのだ。これからは何を頼りに、何を頼りにか。聖教を守っていたつもりが支えを失った途端動けんと、私もレラの言う弱き者か。ジュナ、ごめんね。守ったつもりだったのに、結局一番辛い思いをさせちゃうわね。姉さん、ねえ、教えてよ。私、どうしたらいい？バジリオ、教えてよ。どうしたらいいの？ジュナさん、信徒たちもきっと悲しむでしょうね。聖女様がいるって安心したばっかりなのに、こんな、こんな。本当はあまりあなたに見せたくなかったけど、ジュナ、ご覧なさい。私の命は呪いに蝕まれていて残りわずか。この後に及んで殺してもらおうなんて虫が良すぎたわね。ジュナのこと、この国のこと頼むわね。
やってんだ俺は。兄貴ん時みてえなことジュナさんには味わわせたくねえってずっと思ってたのによ。ただ償いに逃げたかったわけじゃ。守りたいという願いも彼女の本音だった。そうだな。何しろ家族と聖教に帰依する人々を命を投げ打ってまで守ろうとしたんだ。まさしく信じる者を助け導かんとする者、聖教ではなく聖教信徒の守護者、真に教えを守りし者だ。信徒の方々の多くはきっと今後も彼女を聖女と呼び続けるような気がします。できれば生きて見届けてほしかったです。本当よね。頭でっかちで小理性で変人、でも誰かのために全てを捨てて献身的になれる人、汚れた一族の庭にたった一輪だけ咲いた光の花、そんなあなただから私は大好きだったのよ、レナ。大丈夫か？全然大丈夫じゃないわよ。けど下向いてたって大丈夫にはならないでしょ。姉さんが託してくれたものはルイの真実だけじゃない。聖教の信徒が推す候補者は王子殿下にあなたになったってことよ。確かにな。さすがに全員味方にはならんだろうな。それでもお主は間もなくルイに次ぐ第2位の座に躍り出るだろうな。レラ様に救ってもらったこの命、俺も最後まで燃やし尽くすつもりだ。やってやろうぜ。聖女レラ様、しかも罪の贖いにお命を。まあ仮に生きて戻られたとしても王族殺しを企んだのではどの道死罪。ああもう何を信じればいいのだ。それより聞いたか、王子本物らしいじゃねえか。生き延びてたんだってな。王様の本当の子供がルイを撃つために表に出てきたってことだろう。面白い。これは押すしかないぜ。皆さん、しばしお耳をお貸ししていただきたい。実は我々は事前にことづてを預かっております。ルイ候補からの書簡です。正直これを皆さんに読み聞かせるべきなのか迷ったのですが、我ら公事人も職責を果たそうということになりました。これが読まれているならばレラは死に、王子を名乗る少年が勝ち残ったということだ。もはや玉座に手が届くだけの支持を得た者は私と少年だけである。他の全ての無名なる者よ、敗北を受け入れ矛を収めよ。無意味に噛みついてくれば無意味に命を散らすであろう。このルイか少年か、王冠を受けるのは二人に一人だ。これつまり果たしようって意味じゃないか。なれば前王の定めし期日を待つまでもない。
どちらが王にふさわしいか白黒つけようではないか。来たる9月の24日、私は王都の大聖堂前にて一騎打ちを提案する。歌劇場で交わした戦いと同じく、獲物も頭数も好きにせよ。束ねる力もまた器、この類がもろともに打ち砕いてみせよう。以上が類候補の所感となります。すっげえ、やっぱり決闘だ。類なんかが上に立ったら大変だ。王子様を応援するぞ。類様が最強よ。自称王子なんで地祭りにあげちゃえばいいわ。類って人に勝ったら王様になれるの？王様か。うちの人が前に言ってたっけね。撃とうとすれば撃たれる覚悟も必要になる。玉座を狙ってる男に挑めば玉座への道を背負わされるってことかね。とにかく生きて戻りなよ。私らの望みはそれだけさ。バカレラミ、聖教ではなくあの小僧を立てる形で死ぬとは。あやつ、ここでは昇進なふりをして初めから裏切る気だったのか。まだだ。腕利きを集め、レラのさらなる後釜として立候補。さて、今さら勝てる見込みはあるでしょうか。レラに勝るほどに人心をつかめる者などどなたかお心当たりが。聞けば総兵団長の義どもこの戦いから降りるとか。聖教から次の王を出す道はもはや断たれたのです。なら我々はこの先どうする？ルイと少年、どちらが勝っても我らの地位が崩されぬよう今のうちから手を打っておくべきでしょう。ルイが王座につくような地位どころか我らを処刑することもあり得るか。泥臭くとも考えるのです。元より醜悪な所業ばかりの我々でしょう。いいよね。だがその通りだ。最後まで生き残るための方策を。なるほどな。事情は分かった。ようやっと王子殿下を救えたのは大金星だが、運命ってのは甘くねえな。お前さん、もう大丈夫なのか？ええ、もう落ち着いたわ。ごめんなさい、嘘言った。けどいつも通りで結構よ。託されたんだから。もう弱音なんて吐いてられないの。私のやるべきことをやるだけよ。そうか、分かった。けどな、今すぐ殿下の居場所へ駆けつけるってのはよした方がいいな。ああ、ルイもそう呼んで目を光らせているだろう。ここはこらえて奴との対決に。もう先手を打たれたみてえだ。実はさっき例のバトリンって工事人が伝書の砦で急ぎの知らせをよこした。ルイのやつ、果たし状を叩きつけてきやがったらしい。9月24日、王都の大聖堂にて待つとさ。今度こそ大勢の見てる前で白黒つけようってか。向こうも準備してくんなら、いよいよ奥の手を出してきやがるかもな。奥の手？ルイは人間をただぼさっと借り回ってるわけじゃねえ。やつらの力とか正体についてずっと研究を重ねてきた。こいつは噂だが、何か得体の知れないやべえ魔法を作り出したって話を聞いたことがある。得体の知れない魔法？眉唾って思ってたけどよ、実際てめえ自身がアーキタイプなんてもう得た今となっちゃ嘘とも言い切れねえ。確かにな。前の戦いでは手負いにした上に不意までついて、それでも紙一重だった。万全の類に勝ったとは到底言えない。同じ相手と思っていたら負ける。厳しい戦いが続くが、
気を引き締めていくさ。ルイの指定した期日までまだ時間はある。抜かりなく準備しておこう。いや、ああ、そうだな。すみません。休みましょう。